です。そして、こんにちは、田島です。はい、お願いします。はい、本日は、いつも翔平図に参加してくれてる田島さんに、ちょっとグローブ紹介ということで来ていただきました。僕たち、翔平 TV にゆかりのある方のグローブをお持ちというのと、一つオーダーグローブを僕が見ていなかったんですけど、なんか入手してたので、それを紹介してもらおうかなと思います。そのグローブが、はい、こちらー、はい、はい、ゆかりのあるグローブというのが、まずは、GS グローブ。となります。GS グローブね。翔平 TV だと内野用は紹介してきたんですけれども、あとキャッチャーミットか。外野用の紹介は意外と初かなっていう。もう一つが。はい。ね、ミツアタイガーです。はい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 。これがオーダーグローブ。オーダーですね。かっけー。なのでちょっと一個ずつ、はい、紹介してもらおうかなと思います、はい。で、まずが GS グローブですね。モンタナさんで買ったんですけど、ゴリスポさんが片付けしてくれました。はいはい。っていうことは去年の12月の。そうです。12月のイベントの時に買ったんですけど。はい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 。そうですね。はい、がっちり掴み型の小指2本の指出しで片付けしてもらいました。はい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 。ちょっとはめてもいいですか？あ、どうぞどうぞ。失礼します。小指2本の指出し。指出し。あ、ちょっと硬さを残してっていう感じで。外野用初めてはめたんですけど、中の手袋若干小さめじゃないですか。そうですね、ちょっとちっちゃい感じなんで。でも長い長い。これは本当に長く使う感じです。もう前の打球とかこう引っ掛けて取るような感じ、まあ、こういうイメージ。そうですね、そうですね、本当長く使う感じ。一番お気に入りのポイントとかってあります？オレンジの色味もそうなんですけど、渋さとその通りがっつりこう掴めるんで、フライとか取る時も安心感がありますよね。はいはいはい。まあその辺がお気に入りですね。そうっすね。テラダレザーじゃないですか。はいはいはい。オレンジの色ってあまりっていうか染色してないじゃないですか、うん、なので革質が変わりづらい、最初からいいままの状態の革質を保てるっていうの で、 そうですね。ちょっとまあ外野用なんでポケットが深くて見えづらいかなとは思うんですけど、すごいですよ張りが。まだ硬さが残ってる要因の一つでもあるのかなって思いますね。で、 GS グローブなんですけども、また秋に新作が出るみたいなので、皆さんぜひちょっと注目して待っててください。はい、ありがとうございます。で、はい、もう一つのグローブお願いします。はい、じゃあこちら実はタイガーですね。なので同じようにご説明。じゃあ簡単に説明すると、これはですね、私の野球部の後輩が三ツ矢タイガーでグローブ職人してまして、それで大阪の工房に行きまして、実際にこれ行ったオーダーです。マジか。はい、工場行って、工場行くと結構細かい要望まで聞いてくれます。はぁ、すげえ。ちょっとポイントとしてファーストバックが欲しかったんですけど、小指2本の指出しのところに穴が切れてるんですよ。これはあれですね、工房まで行かないと多分やってくんない。じゃあこれ欲しい方は大阪行かないといけない。そう、まあまあそうなんですけど、まあ一回行ってみる価値あると思いますね。すげえ。ちょっと早く教えてくださいよ。はい、すいません。ウェブとかもまあ細かい予防聞いてくれるんでいいかな。これダブルクロスっていう。ダブルクロスですね。いや、僕もこの外野手用このウェブなんですよ。ああ、いいっすよね。いいっす、いいっす。ああ、なんかもうすっきりしてて。そうですね。グローブもなんか下手んない感じでいいっすね、これ。で、ファーストバックなんで、折り返しが捕球面に出てるんですよね。そうです、ね。なんで、柔らかくなりやすい。うん。使っていけば、自分の手により馴染みやすいグローブになる。っていうところで合ってますよね。合ってます。はい。もうなんかファーストバックの小指2本 で、これ かなりでかいんですよ。顔と比較して申し訳ないですか。そうなんです。なんで、あれ現役時代のラミちゃんモデル、そんな感じですね。本当にそういう風に見えちゃうなっていう。で、GS と全然違うなと思ったのが、ポケット丸いんですよ、これ。そうなんですよ、そうなんですよ。こっちの方が丸いんで、よりこう、なんていうんですかね、包み込むような型になってますよね。いや、いいな、これ、これ。かっこいい、まあ。こっちも同じくですね、がっちり。まあ、自分はこう、浅めに使うのがそんなに、得意なタイプじゃないんで、やっぱりがっつり。まあ、はい、外野手ですしね。で、わかります？これ軟式用ですか？軟式用です。軟式用でツヤがすごいですよね。赤いグローブって使っていかないとツヤ出ないイメージあったんですよ。そうですね。なので、いや、素晴らしい素晴らしい。で、僕すごいグローブで外野手用かっこいいなって思うところが一つあって、どちらのグローブも背面紐同士なんですよね、これはいいっすよね。自分も好きですよ。なんか多分機能としてももちろん強くするっていう、長いからここ丸くなりすぎないように、そうですね、気まで抑えるっていう機能ももちろんあると思うんですけど、僕普通にこれかっこいいからやりたいな、もう内野で今度やってやろうかなって思って。大きいグローブだからこそおしゃれができるポイントでもありますよね、背面紐通しっていうのは。赤に黒か、いいな。色合い的には自分こっちも大好きですね。これは赤なんですか？レッドオレンジですか？レッドオレンジになるそうです。じゃあこれ一応全く同じオーダーで、まあ刺繍がなければここや
生も使える、まあまあ高校生も使える。はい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 。高校生でこんなに派手なグローブ、あ、黒使いましたよね。そうです、黒使いますね。ですよね。まあはみ出しはちょっとあれかもしれないですけど、まあそうですね、ダメかもしれないですけど、はみ出し同色にしてもらえれば、うん、全然使えるグローブ確かそうはずだったので。これ直視なんですね。そうです、直視です。あの自家刺繍、これも対応してもらいます。ラベルじゃなくて自家刺繍。やば、こだわり詰まりまくるじゃないですか。ちょっといろいろですね、まあ知り合いなんでこれができたと思うんですけど、はいはいはい、気になる方はぜひ。そうですね、ぜひ。逆にまあ大阪の視聴者さんがいたらちょっと行ってみてくださいよ、ぜひ。そうですね、ぜひ行ってみてくださいよ。でこれお値段はだいたい定価ですとどのくらいなんですか。まあ3万5000円とかですね。はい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 、はい、え、3万5000円でこの品数来るのっていう。本当に今のグローブにしてはすごい安い方なんで。うん、安い安い、はい、おすすめですよ。俺が欲しくなっちゃう。ああ、ぜひ買ってください。ちょっとコロナも落ち着いたらそっちの方も行って探検してみようかなと思います。ありがとうございます。はい、ということで本日はショーヘズメンバーの、田島さんにグローブの方紹介していただきました。またまた外野手用のグローブということだったの で、こちら一応カラーリング的には、まあ、ちょっと改造すれば高校生も使えるようなカラーリングをしているので、まあ、全員欲しいなと思ったら、このカラーリングができるよっていうのでちょっとご検討されてみてはいかがでしょうか。はい、本日の動画は以上となります。チャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いいたします。それではありがとうございました。はい、こちらをプレゼントいたします。1万人行った時用のプレゼントとしてデサントの内野公式用になります。まあ視聴者の人はね、公式やってるから軟式グローブもらってもしょうがないって人が、ね、そうそう多いと思うんだよね。でしかも僕あえてこれにしたのが、あのカラーリングも高校生使えるカラーリングなので、まああえてこういうのを買ったっていうのもあるっちゃあります。まずは1万人達成したら、そうです、OK、この動画なり、まあ、いろんな動画にデサントのグローブ分かるように、デサントのグローブ欲しいです。デサント、まあ、あの今並行してモンタナさんの現代モデルも、まあ、8000人のやつなんですけど、まだモンタナさんの方の登録も終わってはいないので、デサントのグローブ欲しいです、はい、そうです、現代グローブ欲しいです、はい、両方でもいいですよ。そうですね、はい、コメントしてもらえて、はい、でまた1万人達成した時に達成しました動画っていうのも出るとは思うので、はい、まあ、そちらに再度やってもらえるような形です、まあ、常に動画から見ていただいて。そうです、はい、いつ発表するか分かんないですよ。そうですね、いつ1万人か分かんない、1万人か分かんないんで、僕らのインスタとかツイッターもね、はい、結構いろんな情報、裏情報とか、はい、突然ゲリラプレゼント企画やっちゃうと思うんでね、はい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 、登録しておいてもらえればいいかなと思います。そうです、お願いします、はい、革自体もいいグローブなので、今回もね、あの前回も僕は高校生向けなプレゼントだったので、今回もちょっと高校生とかぜひ、たくさんの応募お待ちしております。はい、現在翔平 TV プレゼント企画開催しております。モンタナスポーツのインスタフォロワー3000人達成で現代モデル軟式をプレゼント。現在チャンネル登録者数9000人突破、皆さん本当にありがとうございます。まだまだこれからですが、1万人を目指して頑張っていきます。1万人達成したらさらにプレゼント企画を開催します。皆さんの応援よろしくお願いします。ありがとうございました。本日の動画は以上となります。チャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。それではありがとうございました。翔平 TV T シャツ販売、走れ大井チャンネル、大井くんの T シャツも販売しております。モンタナスポーツのリンクから飛べますので、ぜひともチェックしてみてください。皆様チャンネル登録はお済みでしょうか。チャンネル登録1万人まであとちょっと頑張っていきますので、皆さん応援の方よろしくお願いします。それではありがとうございました。切るのさ、磨き抜いた切れた